Yeah. I heard it's terror, right? Terrorist attack, yeah. Oh yeah, it was the second one. We saw it. It went right into the building. So it wasn't by accident. No, it wasn't by accident at all. It just went. What kind of plane was it? It was like a 737, you know. A passenger plane. Regular plane that takes people. Like a jumbo jet? Yeah, like a jet. Not maybe a jumbo, but a jet. Yeah, not as big. They said the radio said it was hijacked. Hijacked? Yeah. Means passengers on it? Yeah. Apparently it seems like. Oh my goodness. You know, that hole on the first building, we could fit this whole building in that hole. Because that's definitely like 10 floors or more. Very big hole. I can't believe that. What the hell? The first one. Second one. First one, we came up, it was 9:10 when we saw it on the news. He heard it. No, we came up here about 9 o'clock, 9:05, and we were here about 1 minute in the second jet. And the second jet just hit the other building. Just like 20 minutes ago? Not even 20 minutes. Not even. 10, 12 minutes.全世界のニュースだろうね、これ。パセンジャー、人中に乗ってたらすごくない？ハイジャックで。乗ってたらしい。うん。したら大変なことじゃん。超歴史に残りそう。自慢できる、自慢できる。I can see the airplane here. They're inside. Inside. Inside the building. Red and white, right? Well, the one on the left side hit from the back, from the south side. I don't know what side the first one hit from. これすごいね。大きい煙突みたいじゃない。だって手前のビルすっげえでっかい穴開いてるよ。なんかね、もう人が乗った飛行機をハイジャックして、大きいやつ。民間機。2つ？いや、2つともかどうか知んないけど、どっちかは。で、ハイジャックしてそのまま突っ込んだっていう。だからもしかしたら中に人が、普通のお客さんが。今異性から電話来たんだよね。あ、本当に？で、今ちょうどさ、その映像がさ、日本に入ったんだって。やたらやばいことになってるよ。映画の。ねえ。なんか映画の中にいるような感じじゃない、っていうかむしろ煙突っぽくない？あの人たち一個飛行機が突っ込むとこ見たっすけど、ここにいたんだ。一個突っ込んだニュースを聞いてラジオで聞いて、で上がってきたら2個目が突っ込んだ。左側のやつにこう、ビデオでそれもあって、なんか一機目ぶつかったからさ、もうなんかテレビ局みたいなのがビデオ撮ってたんだって、そしたら本当にもう一機来るでさ、まだ突っ込むとか思うんですよ、映像全然欲しいんですよ。
I'm waiting for it to hit like over there. Yeah. でもさ、あれかなり人いるよ。ねえ、もうね。働いてんじゃん。うん、今何時？10時ぐらい。10時ぐらい。9時半。ギリギリだね。いや、っていうかさ、ちょうどあの辺であれでしょ、オフィス街なんでしょ。だから超人がいっぱい歩いててさ、かなり行ったら上からガラスの雨ってやつじゃない。知らないんじゃない？すごいことになって、うん、見えてる。あのね、ここに、うん、えぐれてるっていうか穴開いてるもん。うん、なんかね、うん、映画ビデオ撮ってる。で、ここのオーナーかな、わかんないけど、おっちゃんがいて、その人、おっちゃんがいて、誰か屋上に、その人2個目が突っ込むの見たんだって。で、なんかおじいちゃん、あ、じゃあオーナーじゃないかも、ただのおっちゃんだ、普通のサラリーマンのおっちゃんだったけど、んで、なんか一つはハイジャックした飛行機らしいから、だから、ね、中に人乗ってるっていう。すっごい眺めだよ、これ。うん、めっちゃ白い。結構思ったより人いるね。この間のインディペンデンスデーみたいな。でかいインディペンデンスデー。今マンハッタンからの出入り禁止されてるんだって。あ、そうなんだ。何してる？あ、ヒデさん。あ、ヒデさんこのビルに住んでんだっけ。うん。爆破されたらしいじゃん。爆破じゃなくてね、飛行機が突っ込んだんだって、2機。嘘。ハイジャックした飛行機が。しかも1機はハイジャック。民間機。うん。中に8000機。すごいよ。これやばいんじゃないの？やばい。もう日本でニュースになってるらしい。うん、はい。テレビは見てない。なんか今日外に出ようとしたらみんなが見てるから、なんだろうって言ったら、爆破されたらしいって言うから、いろいろ情報を集めたら飛行機なんですね。ハイジャック。日本からやっぱりね。ハイジャックだから。キラが見た時ってもしかしたらまだ1個しか使ってなかったかもね。あ、かもね。あ、そうだね、時間的に。もしくはちょうどぶつかった時か。
がにマンハッタンの全部の救急車とか知ってんだろうね、こんだけだったら。もしもし、ウィス、じゃあ師匠交代する？うん、じゃあ今から。キラキラ光ってんだけど、なんだ光ってる？すっごいブレんだよね、一番ズームで三脚撮ってくる。望遠レンズある？君んちテレビちゃんと映ってる？あ、うちテレビないです。だってあれが機能しないって結構機能しないことが多いんじゃない？え、何が？だってワークフレーム機能してないでしょ？してないって言ってさ。だからあのコーエンジソンとかあれ行ったじゃん、あそこに。ねえ、ズームすると中余裕燃えてるね、まだ。うん、望遠で見えるの？うん、ちょっと望遠レンズも作る。キラキラ落ちてるぞ。なんか光ってますよね。もう壁とか溶けてるんだよ。I heard you can't get out of Manhattan right now. Is that right? Yeah, they closed all the bridges and all of the tunnels and everything. I should call work, man. Oh my god. If you saw that plane, you could see it was a jet plane. It flew right into the bridge. It was a regular. It was a jet passenger plane. We came up to see the first one. We're standing here, and all of a sudden, I see this low flying plane about just above that other building. Yeah. And I was like, that must be a police jet, because why would it be lying that close? And then we realized it just went purposely directly into the building, on the south side of the building. And flame shot out of the windows. It exploded. Hi.
Is it a big one or a small one? It was like a jet plane you take to fly somewhere. You know, it was big with the, you know how the belly hangs under a little bit. Also, it wasn't just like a Cessna or anything, was it? No, it was definitely like a 737 or something like that. Oh my god. And they said that it was hijacked. Yeah, that's what I heard on the radio too. And apparently a passenger plane, so people who were flying somewhere who were... Oh, jeez. And they must have figured out what was happening because it was so low. God. ズームもできるけど、うわ燃えて、うわなんか破片が落ちてる。落ちてるよね。溶けてるよ。キラキラ光ってる。うわもうなんか失敗してる。塔がね、そういうのね、ペンタゴンって何するの？ペンタゴンってあのあれ、何防衛庁かな。たらすごくない？すごいよね。超落ちてるよね、これ。うん。動かすと見れる。これさ、ぶつかる瞬間だったらテレビちょっと見れたね。超原付きで、うん。私は見たんです。でも喋らなくて。板の下に、1個目が突っ込む前に。で、K が入ってくるので、車を置きっぱなしで来るか、車の中で持ってるか、とりあえず待ってよっかとか言ってのんきに待ってたんだよ。そうやったら寝てた、うちは寝てたしね。イカちゃん来たのも気づかんかった。なんか今6人死亡しか分かってない。でもそんなもんじゃない、日本のニュースだからね。あれで6人なわけなくない？じゃみんな逃げれなくない？とあれどうやって消火するんだろうね。いつも思ってたことだ。どうやって消火するの、あのビル。もう消火活動してないのかな。だってあのとこホース届かないしさ。だからできないの。あんじゃないの。ヘリで落としてもなんか、だってあのヘリってあんなちっちゃいじゃん。なんでしかもヘリ1機しかないの。ね、テレビ局のヘリ。でもさ、探知できなかったのかな。
なんかね、飛行機には普通あれがついてるの、ハイジャックされた時にパッと押せば全部通報するボタンが、多分それを押す前にもう機長を多分殺したとかいうことらしいよ。だからもう瞬時にハイジャックして。何が行く？わからない。前もあったよね、僕も。マルトレーセンター、ほんとかわいそうなビルだよね。毎回狙われるよね。どれくらい前？うちらが高校の頃。80年とか。でもあの時片方の、ね、あれでもすごい人住んでたな。かなり通勤中の人とか。詳しくなさそうだよね。変えよう。やたらみんなビデオ持ってる。わかんないよね。やたらすごい燃えてんね。車の中にちょっと変わってくる。レンズキャップが全部すぐ入ってるから。はい。働いてる人からそう。なんかね、この間お茶した。しかもなんかうちの学校もさ、ワンフロア学校なんでね、なんかね。超やばくなってそう。風向き変わったね。さっき右じゃなかった。普通にやる？あ、テレビがこっち向いてた。でもぶつかったの裏側でしょ？うん、左は裏側らしい。テレビで裏側。超燃えてる。でも、ケイ君はパレスチンになるとイスラエルと戦ってるイスラエル軍の幸せだって言ってるから、アメリカはイスラエルを支持してるから。ああ、そっか。逆か。逆だね。イスラエルを支持してるから、イラクどこの人がやるの？パレスチナの方だったら、イラクとか、イラクの人。でもなんかいつもさ、テロ来るテロ来るって来ないじゃん、うん、シティホールとかもさ、テロ来るとか言ったからさ、うん、すっごい作ったの、壁とか柵とか作って警察置いて、意味ないじゃない。これってどこが映ってるんだっけ。二つこうってあるのが、やっとさ、フィードフィードと思う。うん、とかこれでほんと。私たちには害ないよね。なんて言うよ。ここの中に囲まってるが。なんかさ、いつも生チャンネル映るのに今日テレビ映んないんだけど、どういうことだったの？
ってる。一個ボロいのあるけどね。もう売ったのかな。見てみて。いや、あれそれはあげるんだけど。多分わかんない。血が書いてあるけど消えてないだろ。投げてなかったらあるけど、写り悪い、すごい色とかね、なんか妙に赤いっぽいんでね。そう、もうなんかビデオさえ見られれば。あ、ビデオついてないんだよ、それ。かかるし、そう、うん、紙とかは。ふざけるとこだったの？ふざけるとこだったの？ふざけるとこだったの？かわいいね、車の移動の人とか。早く起きたんだ。また生理で一日中寝てたから、夜起きて寝れなくなっちゃって。生理って眠いよね。うん、昨日12時間寝続けたのが7時から7時まで。16時間ぐらいでした。待ってました。今、爆破しなかった。え？また？テレビで見たら爆破しちゃった。裏とこっち側が見方違うもんね。テレビ裏から流してほら、透けてるでも、さっきは全然下にいる瓦礫やばい、危ないね。全部死んじゃうじゃん。周りのビル全滅でしょ。いや、取材してるやつらもみんな死んじゃうじゃん。うん、下にいる人でしょ。おい、あれ半端じゃねえよ、だったあの広がり方。すごい。やばいって。いや、うちの本当に学校的な。てかさ、今のさ、火事でさ、あれしたんじゃないよね。もう一回爆破があったんじゃない？よくない？だって下から行かなかった。爆発したもん。うん、下のとこからボワーンってあったじゃん。なくなっちゃったよ。やばいって。Oh! Did you see it? Yeah. It fell? No, it exploded. Oh my god. Oh. Oh. You did it, man. What a, how did it happen? Did it go down or what happened? Did it explode? It exploded. It exploded. Oh, shit. This is from the middle. From the middle? From yeah, where? From the middle. Yeah. From where the crash was? I guess so, but... Oh, no! Oh, shit. I don't think it's from the fire. You, they said building blew up. Yeah, what? No, no, there it is. Where is it? Oh, that's a... Yeah. Well, I heard it on the radio. What's this right now? What? What? Oh, wait, that's the Chrysler. Oh. That's the Chrysler right there. Chrysler? Yes, well, the Empire's that just like 30 seconds ago on the radio. He said the Empire, right? Wait. Oh, what? Oh, it's probably talking about World Trade Center than the other explosion. え、何が起きたの？片っぽなくなっちゃったの。はぁ、マジで？え、あの全部崩れ
ない下まで全部全部撮ってた撮ってた撮ってたけどすごくアップにしてたので崩れたから少し見えたから映ってたかもマジで多分火事からじゃないのアルマゲドンみたいな下あのビル倒れたら周囲1キロ近く来るよエンパイア関係ないかエンパイア拾ってるのはぁ写真撮ってないんだけどなんかラジオでどこにも行かないで出れないダメだよとりあえずマンハッタンから出れない出れないでフロークしてあとここの家とかでもどこでも分かんないかな。セーフティーなところにいてください。どこだろツインタワー、シングルタワーになっちゃったよしかも高い方落ちたからね落ちたところ、低かったなんか崩れてたのにってこう落ちてるだってニュース、ラジオの人、言葉になってなかったしずっとそんなことばっかりした私たちもそうだね毎日口が収まらないで始めました。今日は近くにいたのに、ビビったんだろうね。私さ、おいおい、待てよって感じじゃない。完璧シティホールとかも行ってそうだね。ね、なんで何も出ないんだろうね。でも普通ビルとかのさ、大きいビルの階級で出るから。知られないで。チャンドラー覚えてる？一緒にインド料理食べに行ってさ、どこだったか、真ん中にいるんだよ、どっちかに。働いてるの？真ん中に？はい、パーンってなっちゃうから。
ビルの解体工事であるじゃないですか。もう真ん中半がなかったじゃん、うん、でもね、そこが崩れたっていうよりも、もう一回中にこうがぐちゃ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 ってこう崩れてた。家帰ってケンさん、爆発あった。だから爆発じゃないですけど、クレビンさんで爆発したのよ。ローラー上がってきたじゃん、うん、そうなんでしょうね、うん、言ってたじゃん、爆発したの。なんかとりあえず何かがもう一回爆発したとか言ってニュースの人もね、出てて、うん、気になって、何かが爆発した。じゃあ、ヒデさんが爆発したってことか、別に私たち見てても何もなかったんだよね。でもその後崩れて、あ、え、爆弾かな、そんなわけないか。爆弾じゃないか、あそこまで崩れないよね。火事だけでも足立ってない。そうだね、それだったら右側が、それかフローが下におてんにしてなくなったんだよ。マジでありえないね、普通ボロボロくしたら右側が上がってもいい。全部燃えて、こうさ、枠組みだけ乗ってとか、そうじゃないのね、全然。人は見当たらない。どこ？違うんだね、もう。どうしようか。え、っていうか、行くともなくなった。違う。行けないでしょ。でも、それも、スポーツ止めて、ガーってポリスがいるところとか。マンハッタンの人が占拠したとか言ってさ、絶対イラン人の人が来たら困るんじゃない。でもなんかアメリカン、マンハッタンの戦闘機1で1台しか出てないっていうの、なんかもっと上空制圧とかエリア8とかみたいになるんですか。Yeah, you want to take a look? It's not moving. I don't think it's a person. Oh, are you sure? No. I thought it was. I think it's part of the building. Are you sure? Unless I'm hallucinating. Because there's a rope attached to it.
Because it hasn't moved for the past. Oh, yeah. Okay, it was there before. I'm sorry. Yeah. I think I'm just. あれは人間じゃないよね。右上にいるやつでしょ。うん、うん、違うし、あれ動いてないさ。こういう風にしか見えないんだ。もっと奥まで見えるのかなと思ったけど。レンズ変えれば見えるんだけど。左側は同じないね。なくなっちゃったね。跡形もなくない？半分もなくなってない。これ地面どうなってんだろうね。こんな時にヘリの免許を持ってれば行けないか撃たれるよ、撃たれる違われてもいいのに怪しい日本人がいるぐらいアジア人が次はアジアからっていう真珠はこういうパート2みたいなやばい、本当になくなっちゃった。下もないもんね。でも半分も残ってなくない？もうさ、下の人たちとみんな避難してた。だって10分から20分でしょ、あれ。捨てることって。まだ分かんない。下の人たちがビルの下までいた人したの。無理でしょ。ねえ、あれ片っぽなくなったってことはさ、少なくとも5000人は死んでるよね。でも朝だからまだそこまで朝だからいないか。でもさ、下にさ9時半ってさ出勤時間だよ。ニュージャージーにつながるさ地下鉄入ってるでしょ。あ、そうなの。でっかい地下鉄入ってるでしょ。モール入ってるでしょ。あーで元の方にいた警察官とか全部だって西小岩井のビル煙すごかったよね。この景色全部真っ白。ニュージャージーからウォールが一人で来ると皆さんの地下鉄じゃん。あ、そうか、地下鉄もじゃあ陥没してるかもしれないんだ。その時にさ地下鉄で止まってたら直後ですよ。じゃあ地下鉄も動いてないのかな。今動いてないって全部動いてない。ただ西小岩井のビルで1階につき100人か200人いるのかな。それってどれくらいの大きさ。あれより全然ちっちゃい。でもさ、どうやって避難つきしてたの。あれでしょう。だって周り野獣馬だの車だのでさ、そしたらそれで上から落ちてきたのみんな近くに近くに行ったら逃げ回るのもいいんだ。地災害でもなんかみんな飽きて帰って行っちゃってる。こちらだけになっちゃう。ちょっと話してたのに分かった。忘れると思う。あれでもヘリコプターとかももういなくなっちゃったね。でもあとまだ何も対処してないか。なるほど。なんか中すごい動いてる。下の窓とか。ある日でもちゃんとさ、なんかな燃えてるね。スプリンクラーとかさ、でもあんなになったら見えないか。そうじゃん。 TMD があった。あ、でもあれもそうじゃん。あ、方向見えてない。奥ないか、水色。さっきから水色のくるくる回ってたし、隣に今してた、隣に今してた。そこまで来たら、なんか人がボトボト落ちてたらしいから、欲しいから、ちょっと、そう、ニュースで言ってたんですよ。なんて、あれも人間かもしんないよ、落ちてたのは。ボトボト落ちてた。え？煙に耐えられなくて、飛び降りちゃう人とか。多いよね、火事の時に。なんかあるよね、衝撃の瞬間。
まあ、まだ落ちた方が助かるかもしれないみたいな。まあ無理だろうけどね、あそこまで高いでね。でもあんだけ広くたけし厳重しちゃったら上まで行ったってそんな風水届かないしね。ギリギリ助かったらちょうど右角じゃん。無理がない。でも熱がじゃない、手すりとかなんか180ぐらいだそうだね。ルイジアナより暑いより暑い。これさ、何も知らないで順平とか起きてパッて普通に外歩いてみて、あれ1本しかないって一生懸命日本人が思うんだろうね。作ったのにね、日本人が作ったの、日本人設計者。あれペース取れ、あれか、あれ取れだ。ペースね、ブロックリブリッジにするし、はい、2ペース、ね、違う。じゃあ今、煙のどん、たもとにあるじゃん、うちの学校。歩いて5分ぐらいに行ける距離だったの。超映画っぽい左側のあのビルとかで煙に乗って、なんか CG で合成したみたいじゃない。映画見てみたいだよね。リアルタイム、あれ負けたんだろ、こんなのきっとこんなんだろうね、本当にね。いいじゃん、ね、どこなんだろう。わかんない、どういうふうにしてんの。煙がなんか黒くなってきたね。ちょっと沈下してきてるんで、してきてるんじゃない完全燃焼、もしくはスプリンクラーがちゃんと動いたのか、けど黒くなっちゃうし、すごい下の煙がさ、気になるもんだよ。さっき崩れたから、でもそうだよね、そうだよね、下も燃えてんのかな、崩れたやつ。あと左側のビルがもう一個のビルに倒れなくてよかったよね。ドミノ倒し、ドミノ倒し、風向きこっちだって言ったのか、ね、風向きこっちだったよね。風向きこっちだったらもううちらあん中にいるようなもん、いるようなもんじゃん。いやーそうだね、風呂来たから。いや、せっかくうちケーブル入ってるからちょっと許してみたい。でもさ、あそこの煙、この煙の中にいったら煙でヤバくないのかな、家の中とか。もっとそうだよ、入ってるでしょ。とりあえずニュースでもうとりあえずステージしてくださいなんか、コインカード持ってる人いる？俺持ってるよ。借りていい？いい？こっちもある、下もある、下もある。繋がんないかも。繋がんないか、繋がんないか。繋がんなかったら、俺のカード。あ、いいですね。ラブプレステッドファームロック。ファームロック。一斉に当たった。
お正月状態。電話がプッププなんなの？かなりガチャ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 ってやる。なんかさっきからみんな携帯持ってるんだよ。こいつ引っ張るの？持ってるじゃない？一緒に。そう。っていうかさ、モゲ、うちのそろそろバイクと車入れないとパーキング場所なくなるよ。
っときゃよかった。くっそ。え、どっちだったっけ。マジで。絵がどっち。どっち高いんだ。右側の方が高いんですか。左の方でしょ。高い方。うちはここから右側が見えるんですか。じゃあ左今倒れた。倒れた。あ、崩れた。見てなかった。やっばい。やばい、横に倒れてる。あ、すげえ。やっぱ横じゃん。成功だね、これ。てか、あんなに綺麗にさ、爆弾仕掛けられて近くてたのかな。爆弾じゃん。爆弾じゃなくないの。あんなに綺麗に崩れ上が崩れただけで、下まで。いや、だから地震対策されてないから、とにかく崩れちゃうんだよ。やばい、もうないよ。ツインタワーがゼロになっちゃったよ。師匠また見逃した。うん、取れてる。今回完璧。残り5分のテープだ。完璧。あれどうして何年前に。